狭くも賢きあがうぶ妻の狼八幡神社の大前に仕込みかしこみも咲く神の御事もちてやおよろずの神たちを集えに集えたまいかむあかりにあかりたまいてあがすめにあの御事は豊足原の祭り企画よさし祭りしどもの国長と大山と日高にの国を安